な話ばっかりして全然話題の話がしてないね。大丈夫だね。はい。一応ヘッドホンないじゃないですか。あれ？本当だ。すがないです。ヘッドホン。あ、落ちてます。落ちてます。はい、そっちもついてるね。はい。やばい、メガネが見えない。遠近入ってないからやばい、これ安いやつだから。郵送入ってるんですか、もう。郵送入ってます。あ、入ってる、やばいじゃないですか。はい、はい、皆さん、こんにちは。ということで、ニューストリーム、そして YouTube を聞きの皆さん、今日は4月の28日ということで、まもなくスタートしますが、音楽が入りません。ね、著作権法の関係で、はい、そこら辺だけあらかじめ、ご容赦いただきたいと思います。それでは、まず、まもなく、やさやさアンテナのスタートです。はい。本当に見えないわ、やばいわこれ、うん、はい、皆さんこんにちは。こんにちは。今日は4月の28日金曜日、再放送は4月の29日の土曜日の15時ということで、まずは気になる週末連休ね、お天気を、はい、宮間さんお願いします。はい、まず本日のお天気なんですけれど、はい、曇りのち晴れ、降水確率が 10% の日中の最高気温は23度となっております。はい、はい、そして明日土曜日のお天気なんですが、晴れ、降水確率は 0%。 ゼロ、はい、お、すごい、ゼロって書かれてます。日中の最高気温は24度の、はい、最低気温は18度となっております。はい、はい、そして30日日曜日ですね、はい、はい、お天気は晴れ、はい、降水確率は 10%、 日中の最高気温が26度の、はい、最低気温は19度となっております。はい、はい、沖縄県の週末の天気の方なんですが、5月の4日までなんですが、向こう1週間は高気圧に覆われている、晴れる日もありますが、期間の中頃は湿った空気の影響で曇りで雨の降る日があるでしょう。最高気温、最低気温はともに期間の始めは平年よりも低く、その後は平年並みの見込みですということで、降水量は八重山地方では平年より多く、そうですね、なんか昨日ことという大雨降って八重山、ね、石垣島なんか洪水って言ってなんかすごかったですよね。はい、とか、一応その他の地方では平年並みでしょうということなんですが、なんか昨日あたり、お父さん、はい、寒かったですよね、意外と、はい、最高で夜のなんかずっと18度とかそんな感じだった。あ、そうだったんでしたっけ。宮間何、あ、外に出てない、外出てた。寒かった。寒いでしょ、はい、ね、うん、ちょっと寒かったなというような感じでした、ね、ちなみにですね、今沖縄本島には11のダムがあるんですが、貯水率が 46.4%、 これ4月の27日の午前0時の段階なんですが、これ過去2番目に低いということで、平年よりもマイナス 22.8 ポイント8% と同じ意味なんですが、低くなっているということなんで、じゃあ何この梅雨明け、今日、ね、新人の与那嶺さん、はい、紹介の前にいいですか。はい、沖縄県の梅雨明けっていうのを、はい、梅雨明けで梅雨の入りっていうのは大体いつぐらいだと思います、早いのは。あ、大体5月ぐらいだと思ってはいるんですけど。あ、5月思ってはいるって、あなたずっと住んでんでしょ、受難中ですよね。はい、ぐらい、5月になってから梅雨になるよっていうことですね。実は一番早いのは、4月の20日ぐらいからもう梅雨入ってる、だから何年か前からそうだった。で、一番遅いのが6月の4日なんていうのがあります。で、今年の予想っていうのがなんか結構なんかねされてまして、これが5月の7日から17日くらいが梅雨入りでしょうということで、ちなみに梅雨明けは6月の13から23ぐらいだろうということなんですが、まあ、降るんだったらドバッと降って、ね、じゃないと今度野菜が高くなっちゃうからね、雨たくさん降ってもらわないとっていうことで、ちょうどゴールデンウィーク明けぐらいなんですね。そうゴールデンウィークだから、あんまり雨降っちゃったらね、あれですもんね、日帰りのうちなんちの人たちも雨降ってると行かなくなっちゃいますからね、ぜひと今週末はだからすごくいいんですよ。そう、いいですよね、ゴールデンウィーク。そう、いいですね。お父さんどっか海行くんでしょ。どっちみち夜今日後輩がいるからそういうツッコミやっちゃいけないんで、ちょっと今日お父さんの立場立てないでいつもおしゃれな、もうさ、ね、なんか酔っ払いみたいなイメージじゃさ、企業のイメージも下がっちゃうし、いけないですよね。はい、さて、話題変えまして、今週は実は私、宮間さんと88人の老人会のおじいおばあとですね、バス2台で伊江島のゆり祭り日帰りバスツアー行ってきました。初天井体験しました。はい、いかがでした。
いやもう大変でした大変でしたって全部が大変だった違うんですよ、何が大変かっていうのが、はい、歩くのが結構大変でしたね。歩くのが大変っていう、おじおばのが歩くのになんでよ、あなたのが楽でしょ若いのになんでよでもなんていうんですかね、なんかお気配りがですねまだまだだなと思って、多分ね、お父さんは天井に向いてると思う。怒らせたら大変だけど一応ね、もう女優だから声もはっきりしててすごくおじおばから評判良かったんですよ、うん、でもね、おじおばってねすごくね、はい、僕のことを見ててくれて、はい、毎年来るあのデブのお兄さんで、僕忙しくてお昼ランチの場所がぐっちゃぐちゃで食べられなかったんですよ。だけど裏でちょっと厨房でちょこちょこちょこって食べたんですけども、あの人体大きいのにご飯食べてないけど大丈夫かしらって、引率の先生みたいなのにもう何人にも私言われたけど食べたのって言われたから、申し訳ないんですけど、こんなのバラしちゃったらいけないんですけども、そんなのは分かってたから、はい、船の中で先に食べたよね、そうと行く前に、ね、卵ドッグ食べたよね俺はなそうだからちゃんと自分でエネルギーはね自分で供給してるから大丈夫です。でもね、心配していただいてありがとうございますということでね、はい、はい、まあデブにつける薬はないということでございます。はい、沖縄一14年目、株式会社青葉沖縄島内町青森こと小村慎一郎と、はい、ゴールデンウィークもライカムでイベントをやっております。見ればやってんの。あ、私はキャラクターショー、キャラショーに行きます。サイエの方か。サイエの方にいます。そうですね。はい。はい、バイキンマンだったっけ？あ、違う違う。アンパンマンか。アンパンマン。夢を与えるお仕事をしております。何でもやってます。はい。何でもやります。ミヤマーがお送りいたします。はい。お聞き苦しい点、お見苦しい体もございますが、ダイヤルを回さずに55分間最後までお付き合いください。意外と過ぎてないよ時間が。はい、そうですね。喋るのが早いんだよ、だから普通の人だったら10分かかってるんだよ。早い、このペースダメだよ、ね、この前もおかしいな、なんでこんな早いんだろうって、喋るのは早いから、はい、聞きにくいってお客さんは。そう、もっとゆっくり喋んなきゃダメです、はい、本日の野菜屋さんこれじゃダメだな、ね、はい、野菜屋さんというのは番組内容なんですが、今週の気になる記事、そして、今日は何の日はいつもの通り、そしてミヤマーの選んだ沖縄のイベントコーナーたくさんありますね。ゴールデンウィーク前だから ねやばいです。これは画面にしようと思っております。そして沖縄ガイドブック屋さんプレゼンツ、今週のゲストコーナーということで、はい、もうね、もうお顔を見てる方はね、もう分かってると思います。小戸さん有名ですからね、はい、もう多分ですね、紹介しなくてももうメールくれる人もくれる小戸さんお元気ですかって書いてくれる内地からね、はい、沖縄の人よりみんな人気ないんですよここら辺はやばいですね、はい、最近ですね、新聞で沖縄県の企業ではオリオンビールに次いでフォーモストブルーシール株式会社、ね、が、平成29年度、知財功労賞っていうの、はいはい、で、において、知的財産権制度活用優良企業として経済産業大臣表彰の受賞が決定したい、もうされたんですか。はい、はい、すごいですよね。ありがとうございます、はい、すごいですよね。うん、ちゃんと真面目にやってる会社だったのね。そうですね真面目にやってますね。そうそう、そういう落とし方しちゃいけないんだけど、だけどさ、すごいね、地域のためにも動いてるし、どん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 、多分このアイスパークができたの良かったってよ、うん、ね、書いてあった書いてあった、はい、よかったね、担当でしょ、はい、あ、よかったです、いい時に入ったね、はい、ありがとうございます、うん、一番機嫌のいい時よ、お姉さんもいい時だと思います。いや、普段もいいですよ、すごいね、はい、ということでちゃんと覚えておきなさいよ、はい、知財功労賞だって、ね、知財功労賞覚えてないな、はい、ということで創業68年、69年目ですね。ああ、じゃああれだ、会社案内に68年って書いてある、去年書いたんだな社長がな、ね、はい、アメリカ生まれの沖縄育ち、ブルーシールアイスクリームでおなじみフォーモストブルーシール株式会社マーケティング部企画推進課リーダーアイスパーク事業部企画担当でよろしいでしょうか。ありがとうございます、はい、小戸アリサ様そして、なんと小戸アリサ様の、はい、小戸でいいです小戸様の後輩ができたんですね、はいはいはい、新人でマーケティング部企画推進課、本当に後輩だ、はい、ね、与那峰、これリホさん、リナさんって呼ぶのね、リナでございます、はい、今の名前だね、はい、うん、そうそう、アリサもあた新しい名前だけど、そうですね、ね、このアリサもこの字なんか字だけど、はい、僕打ち込むといろんなの出てくるんだけど、必ずこのアリサに自動的に変わるように、ありがとうございますやばい、なかなかそれはないんですけど、そうそうそう、多分覚えちゃってるの機械がありがとうございます、他にアリサがいないってことよ友達
ね、ということでね、本日もね話題がたくさんあるということでね、はい、とにかく後半に力を入れたいと思います。はい、そして今日も茶谷町くわえは茶谷二来センター内 FM 二来本スタジオから公開生放送でお送りいたします。はい、ということでオープニングでフリーペーパー沖縄ガイドブックやさって言ってましたが、あまり沖縄在住の皆さんには知られていないと思いますが、このフリーペーパーは夏は沖縄観光の 70% を占めます。レンタカーを使うお客様遭遇率ナンバーワンのフリーペーパーでございます。はい、グルメ、マリン体験ものなど観光のお客様に必要な情報が満載されております。やさ46号、この番組の前11時からチャタンファッションナビって、今キワコちゃん出てないみたいで、なんか昨日かおととい僕電話した電話っていうかメールしたら、今なんかニューヨークだかアメリカなんですとか言って、すごいなんかあっちで勉強してるみたい、すごいですよ。はい、表紙なんですが、一応ですね、チャタンこの中に載ってるんですが、46号掲載のチャタン三浜アメリカンビレッジデポアイランドシーサイドビル2階がブルシルさんで、はい、3階にあるのが、その上に4月20日オープンの、カリフキッチンさん、これカリフォルニアのキッチンという意味らしいんですけども、行ってきました。本当にカリフォルニアって、白が貴重でシンプルでおしゃれということで、3階のロケーション本当に最高、次の表紙使いたいぐらい。そしてあのスタッフもなんか英語でなんとかさーみたいな感じでやってる。あ、じゃあ沖縄の言葉のさーじゃないよ。さーって言うでしょ、なんか尊敬してる人。今の流れは完全に沖縄でしょ。沖縄でしょ、だからそう、そうそう、そっちじゃなくて英語のさ。でもそういうさが入ってるのかな、沖縄の。どうなんですか。そうそうそう、なんとかさっていうやつでしょ、はい、はい、でそれをさ、内地の人間が言うとムカつくってみんな書いてある、ね、下手に使わないでほしいって。あ、そうなんですね。うん、言われてるみたいね。やだよね。うなみれさん、そうですよね。ね、内地の人が勝手に使ってほしくないよね。沖縄のなんか沖縄人のふりしてさ、急にさ、答えなくていいですよ。で必ず「なんくるないさ」とか言うんだけどさ、なもうさ、何言ってんのよっていう感じですよね。はい、ということで、私はちゃんと、ね、腐れないチャーでございますんでね。はい、でね、このお店ね、なんかね、私はね、このフラワーブーケのブリトーっていうのを食べたんですが、野菜たっぷりの中に分厚い焼きベーコンが入ってて、前菜のポテトもワッフルみたいでね、もう糖尿も忘れて、もうね、食べてしまいました。そして韓国で今流行りのハイブリッド、ね、かき氷っていうことで、私はね、いちごと練乳っていうやつで、このね、かき氷自体がミルクの味になってるんで、これとなんかいちごのソースがちょっとしつこいな、これバランスはと思ったんだけど、だんだん溶けてきたら本当に昔懐かしい、あのいちごミルクの味がもうたっぷりして本当に良かったですね。そのもう糖分はいけないんですけれども、今日も楽しみにしてます。はい、まあ、ぜひともこちらね、あのブルーシルさんと続けてね、こちらの方お寄りいただきたいと思います。はい、はい、では、この沖縄ガイドブック野菜の設置場所、宮川さんがご案内します。はい、茶谷町ですとビーチタワーホテル、ベッセルホテル、ヒルトンホテル、テラスガーデンホテル、ホテルモンパ、ホテルハンビーリゾート、ホテルアメリカン、宜野湾市ではラグナガーデンホテル、ホテルフェストーネ、ホテルムーンオーシャン、またスタジオ三浜のサテライトスタジオすぐ近く、カーニバルパーク1階、ドラゴンパレス1階でも受け取れます。那覇空港ではコンベンションビューローカウンター、旅行総合案内所、 LCC ターミナル売店専用スタンド、那覇市内ではユイレール各駅、レンタカー営業所30カ所、60ホテル、沖縄本島全域のホテル、道の駅などで手に入れられます。はい、ということでね、地図が見やすいとね、はい、もう評判ということでね、結構あのあれですよ、ホテルさんも案内するときにそれ見て渡しちゃってるみたい、うん、もう説明するの大変だからね、ぜひね、はい、あのこちらの方をご活用いただきたいと思います。結構地元の人もあれですよ、あの車の中に入れておいて自分でこうやって見たりとかなんかしてる方も多いみたいですので、ぜひともご活用いただきたいと思います。はい、あとメール、はい、はい、この番組では皆様からメッセージをお待ちしております、はい、メールアドレスは fm79@fm-nirai.jp fm79@fm-nirai.jp までよろしくお願いいたします。はい、今日はですね、メールいじりがいがありますよ。おどっちとね、あれですからね、ね、でリナさんですからね、はい、はい、もうちょっといじれる楽しみですね。ぜひ皆様よろしくお願いいたします。お願いいたします。はい、沖縄観光情報番組オムリンとミヤマーのやさやさんテーナ、この番組はチャタン首里で沖縄の海を体感、沖縄素材を活用したアクアリウムエステ U&Me でおなじみ AS ファクトリー、 ABC レンタカー、 ABC 空港パーキング、 ABC 旅行センター、日本そばダイニング、上昇釜、
ワンコイン居酒屋バル牧新2丁目でおなじみ株式会社 ABC サービスのご協賛ありがとうございます。フリーペーパー沖縄ガイドブックやさを発行しております株式会社青葉沖縄の提供でお送りいたします。それではここで CM です。あれ俺気になる記事とかやっちゃった。あ、これか。みなちゃん頑張ろうね、はい、どんどん突っ込むからね。ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、ということで今週の気になる記事ということでね、ちょっとなんか今日はなんかテンションが僕上がっちゃうんですこのメンバーは。アイスが食べられるからじゃないですよ。はい、ということで、いくつかですねピックアップしていきたいと思っておりますが、なんか来てる、あ、メールが一件来てるので読み上げますね、はいはい、オブリンさん、ミヤマンさん、ブルーシールの小戸さん、ヨナミネさん、こんにちは。見てるな。はい、どこかで。ミヤマンさん、先週の映画祭のラフピータウンでのブースのお仕事お疲れ様です。まさか宮間さん見かけるとはびっくりでした。はい、ありがとうございます。来年は第10回目の記念すべき会沖縄国際映画祭ですね。楽しみですね。今日は久々のブルーシールの小戸さんゲストということで楽しみです。今日もラジオ千葉リオ、ラジオネームてつん師匠さんでした。うん、てっちゃんメールの最後に今日来るの来ないのって書いといてほしいんだけど。心構えが必要だから。ね、そうそうそう、これじゃわからない。でもてっちゃん忙しかったはずよ、ね、映画祭の方にいたんでしょ、ね、スタッフとして、はい、すごい、だんだんそういう世界に行ってしまってるのよ。なるほど、うん、やばいやばいやばい、ね、はい、ということでいくつかちょっと記事の方を出してみたいと思います。難しい記事だね、やっぱりリーナちゃんがいるから無理だなこれはな。はい、アプリのね、一応 e コマースって言って、一応スマホとかそういうのを使っていろんなものを買ったりとか見たりとか、そんなのあるんですけれども、これ、ネットショッピングとかするのでベスト3っていうので、わかります？どことどことどこ使って入ってるっていうので、ネットショッピングですか？はい、アマゾンさんとかになりますかね？はい、アマゾンと、はい、楽天さん、楽天さん、はい、あとは利用しないのであまりちょっとわからない。あ、でも2つ利用してれば素晴らしいですよ。ね、まあね、一応ですね、これ、トップ3っていうのが男女とも楽天でしょ、はい、アマゾン、そしてあとヤフーショッピングの順番ということで。ただね、一方スマホだけを使う、パソコンを使うとその3つなんだって、うん、だけどスマホを使うと何になるかというと人気の1位はアマゾン、そして2位が楽天で、3位何が入ったでしょう。最近流行ってる、最近流行ってる、なんかいろんなの交換するとか、なんかそんな感じの交換とか、なんかいろんなの売ったり、なんかメルカリ、これが3位になってますね。メルカリはですね、これ女性のユーザーが735万人もいます。で男性が397万人ということで、女性が男性の、ね、約2倍となってます。やばいな、ここで自分の PR は自分は売れないよね、当たり前だけど。はい、そんなのあったらいいなと思ってました。はい、そうですね、はい、まあ結構あとは難しいのでちょっとリナちゃんには無理だな、はい、これやめて、これは難しい話題です。めっちゃ失礼じゃん。そう、いやちょっと難しいのよ、 e コマースとかそんなの。そうそう、めっちゃオムリンさんリナちゃん大好きじゃないですか。優しいですね。そうそう、じゃあ難しいこと言ってさ答えられなかったらかわいそうだから。あ、でも結構できそう。うん、素晴らしい。ありがとうございます。うん、なんとなく。はい、あとじゃあ Airbnb って知ってます？民泊をやってる会社、民泊って知ってます？あ、わかります。民泊っていうのは何ですか？はい、民泊というのは、はい、企業ではないんですけれども、はい、一般のご家庭の方が
あの宿泊施設を経営されているところですかね、うん、合ってる合ってる合ってる、うん、ホテルではない、企業じゃない、ホテルとか旅館ではないんですが、あの一応あの自分で自分の空いてる娘さんたちがさ、うん、もうさ東京行っちゃったから空いてるよってお部屋とかさ、そういうのね、出してあげるのと、あと投資のためにアパートやなんか余ってる人、うん、その一棟貸し全部しちゃってるとかさ、はい、そういうのがこれ民泊っていうんですけど、日本における、このね活動レポートっていうのをちょっとまとめて2016年度っていうことで向こうがしてくれたんですけども、このところなんとですね、これすごい日本における利益が4061億円ということで、すごい経済効果は前年比 1.8 倍の9200億円の推計となりました。また、標準的なホストっていうのはその持ち主の年間の貸し出し回数は89泊も貸してるということ で、 でも大体3分の1か360こんなんで、はい、で年間の収入額はこれ1部屋あたりだろうな、100万円って100万4830円、そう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 。で、2016年に日本訪問した外国人2400万人のうち、370万人以上の訪日外国人旅行者が Airbnb を、利用して宿泊したということです、都道府県別でいうと最も宿泊利用率が高いのは大阪府、そして次いで、東京都、福岡県で、ランキングベスト10の中になんと沖縄県が7位に入ってます。であとどこの国の人が使ってるのかなっていうのを国籍で言うと、ベスト5が、地域1位が韓国、2位が中国、3位がアメリカ、4位が香港、5位が台湾ということです。あと訪日旅行者の、滞在先で一番多いのが東京なんですが、その他関西や沖縄エリアも上位にランキングされている。沖縄では那覇、っていうのと、あと沖縄、これ沖縄市だろうな、あと名護っていうのが上位にランキングされてますというような形でございます。はい、ゲストの滞在上位10都市の中では那覇が7位に入っております。沖縄市10位、名護市が11位かな、結構すごい全国でだからね、すごい民泊意外と流行っちゃってるんですよ沖縄でね、やばいですね。でも沖縄市結構ありますよね、最近増えてきましたね、結構怪しっぽいのもありますよね大野さん沖縄市でしたっけ？沖縄市、そうそう、地元だからわかるでしょ、はい、なんかね沖縄市結構だから、それで意外と外国人の方も多くて、もともとさあのエンターテインメントの街だから外人の方喜ぶでしょ。そうですね、ねえいいですよね、そっちの世界ですよ今度ブルーシールないの沖縄市は沖縄市は店舗はないですね、チャタンとライカムが一番近いですかね、みんなあっちに食べ行くもんね。そうですね、外人さんもね、食べ行く食べ行くということですね。はい、分かった今の意味大丈夫？大丈夫、はい、大丈夫ですね、はい、多分意外と頭いい子だよやばいやばいやばい、はい、はい、あとですね、実はですね、キャンセルしたい、宿泊予約権利を販売購入できる日本初のサービス、キャンセルというですね部門があるんですよ。これを運営しているキャンセルという会社なんですが、わけわかんなくなっちゃいますけどこのサービスに出品した宿泊権利に買い手がつかなかった場合、出品者に2000円を支払いするお見舞い金受け取りキャンペーンを4月17日から5月31日の期間限定で実施するということで、すごいんですよ。例えばあの皆さんが、例えばツアーのパッケージでじゃあ東京に行くじゃないですか、で東京に行く予定だったんだけど、だけどもうキャンセルっていうことで急に行けなくなっちゃったと。でそういうパッケージで行くとさ 50% とかさ、前日とか前々日とかで取られちゃうじゃないですか。それもったいないからこういうところに出しましょうっていうやつなんですが、使う人いるみたいですね。そこまで決めなくてギリギリで拾うっていう世界なんですか今若い子は。わからないんですけど、そうかもしれないですね、はい、でもビジネスとかだったらあるかもしれないですね、急に飛ばないといけないとかっていう。そうそうそう、ただラッキーって向こうも2割か3割安いっていうことだったら、ね、うん、いいかもしれないね、はい、一応ね出品金額は常に予約金額の 30% 以上割引されてることっていうのが条件みたい。うん、ね、うん、まあでも外れちゃった人かわいそうだからね、2000円払うって2000円払う余裕よくあるなと思ってそんなに使う人いるのっていう世界だけど、一応いるみたいですよ、そんな世界がありますよということです。あと手ぶら観光は難しそうだし、スポーツツーリズムも難しそうだね、はい、あでもこれはできる、まあ、まあいいかな。あといろいろ、じゃあちょっとそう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 、4月の12日から14日東京ビッグサイトで第2回銘柄食肉好感度コンテストっていうのがありまして、全国の8銘柄の中から JA 八重山飼育センターで育てた JA の石垣牛が最優秀賞ということで取れました。でこれね、銘柄を隠した和牛を一般消費者が食べるんだって、なんかその食べる役やりたかったですだからどう違うって分かるの一般消費者、うん、これで評価して1位ってやっぱりすごいですね。でも食べてみたいですね、はい、ちなみに分かります？いや
スーパーで買ったお肉と焼肉近所で食べたお肉の違い分かります？そこは大丈夫です。そこは分かる。なんかよくなんかテレビでなんか何を加えるとなんか味がとかいろいろさありますけど、分かりますよね。多分あれやらせも入ってますよね。肉明らかに違いますからね。全然そういう霜降りとかそういうお肉は食べたことありますか？一度だけあります。一度だけしか、一度だけ。あ、そう。まあそんな、いや、多分知らないうち食べてると思うよ。ね、そうかそう。え、どこに住んでんの？あ、全然関係ない話ですね。沖縄市とかこっちの方ですか？あ、嘉手納の方に。あ、じゃあ近いじゃないですか。はい、あ、今度は一人で来てください。はい。やばい。でも絶対いじめられてるかどうかチェックされちゃうから困りますからね。はい、はい、次ので、女村のですね、琉球海鮮さんって言ってうち私どものですね、クライアントでもあるんですけど、野菜載ってます、沖縄限定の浮き輪を発売しましたということで、はい、シーサー柄のアームリング1000円、あとビーチボールが580円、ハイビスカスの浮き輪が2300円ということで、販売がスタートいたしましたということです。はい、あと、これは僕あんまり分かんない話題だけど、内カビってあるのね、お金なの、あの世のお金、はいはいはい、なんかこれの上等なのができたっていうことで、沖縄市の人が会社がやってるってよ。新しいデザインで寛永通宝っていう、ものを打刻して、立ち切り金箔とあと、なんだ、朱色を施した艶やかな内カビっていうのを作ったと。あと木くずを練り込んで重さを出した内カビ。でもこれ燃やしちゃうん？そうですね、はい、火事にならないの？大丈夫、このぐらいも燃えてる。あ、なんかじゃあドンみたいなないの？そのまま燃やしちゃう。そのまま、あの、そういうあのキットがあるんですけど。あ、キットが。その上で燃やします。ああ、そうかそうかそうか。じゃあやっぱりさ、あの世でさ、金持ちになってほしいから価値が50倍って。うん、これで燃やした方がね、向こうで大金持ちになれるってことですよね。はい、ということです。498円だそうです。でも作ってるのは台湾だそうです。はい、ということです。はい、次、25日ですね、沖縄明治乳業とあの、茶壇の宮城のトランジットカフェっていうのがあるんですけど、コラボで第2弾ピンクレモネードっていうのを、コンビニで、量販店とかで、販売開始ということで150円ですよっていう、これすごく美味しいということで、一応話題にはなっておりますので、ぜひあの別にブルーシールのものだけ飲んで、ポッカのものだけじゃなくて、いろんなものを食べないとわからないからね、別にね、そういうもんですよね。はい、はい、ということで、はい、あとは、まあそんなも、あ、もう26分じゃないですか、やばいですね。はい、すいません、失礼いたしました。はい、あとですね、1個ですね、石川酒造場っていうところあるんですけども、お酒作ってるところ、モロミスを、乳酸発酵させた、チュラビオっていうのを量販店でいよいよ前試験的にテストパターンで売ってたんですが、これが、1本300円で量販店で販売開始ということでございます。これもお父さんにはいい肝機能の保全、これに役立つということです。はい、ぜひとも、はい、お飲みいただきたいと思います。あ、大丈夫ですか。はい、ということで、境目で、1曲だけじゃ入れましょう、軽く、ね、はい、今美女と野獣がまた流行ってるって。何、今度はこれは、ね、映画で、実写版ですよね。実写版なんだ。で、なんか日本語も出てんだって。コンっていうの、これ昆布のコンって書いて、夏美さんという人と山崎育三郎って方が日本語版の美女と野獣っていうのを流して、これでカラオケ歌いますね。今英語の時なかなか難しくて歌えなかった、これ、うん、ということで1曲じゃあ軽く1番流しましょう、お願いします。やばい、この2人が喋るのに時間、イベント少なくていいよ。イベントそうです、うん、せっかく来てるのにこっち喋ってもらわなかったらいいね。なんかカメラが超近い。、うん、でもなんか本当なんか、うん、NHK の朝ドラに出てきそうな。うん、なんかさ、苦労なんかさ、ちょっといじめられたりとか苦労しながらちゃんと幸せになれる。このパターンのストーリーが出来上がってる。浮かんでる浮かんでる。採用したい。まあ、アドベンチャーワールドはね、もしあれだったら読んだ方がいいね。あ、今週しか読めない。毎年なんか告知きますね。うんうんうん。先飲んでます？先飲んでます？あ、体調悪かったりした。あ、風邪ひいたりしたんですよ。今もまたちょっと引いてるんですけど。うん、寒いからよ、夜。確かに。
夜今エアコンつけちゃうと完全に風邪ひく。そうですね、うん、1回目は扇風機でやられました。そう、風邪一緒。そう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 、頭から扇風機で。そうそうそうもうさ、二日酔いだか風邪だか分かんないでしょはい、ジングルです。はい、すいません、この会話全部入っちゃってますからね、止めてませんから僕。あの後で YouTube 見ていただくと、はい、うん、沖縄ガイドブックやさプレゼンツ、ミヤマーが選んだ今週のイベントコーナー。やばい、たくさんイベントあるのに俺喋りすぎちゃったね。そうですね、また大失敗だ、はい、はい、ということで、その前にまずメールが届いておりますので、はい、読み上げたいと思います。はい、ミヤマーさん、オムリンさん、ブルーシールのオドさん、ヨナミネさん、東京から沖縄移住計画ありです。あら、移住計画さんね。はい、ちゃんとヨナミネさんってまた入ってる、先日渋谷での沖縄物産展でヤサ手に入れましたよ。ブルーシールさん10個500円マジですか、ではということです。ありがとうございます。うん、飛行機で買いに来たらそっちの方が高いと思うけどあの 何百個って買えば違うと思いますけど、ね、はい、そうですね、はい、では、ではイベントを読み上げたいと思います。まず、すごいちゃんと沖縄物産展さ、実はうち言われててこの前発送したのうちのガイドブックをちゃんとそれを受け取ってたんだ、嬉しいですね。ありがたいですね、ありがたいですね、はい、では進めましょう。はい、沖縄最北端の、友人離島伊平屋村海開きということでですね、はい、また5月3日、いつかな、4月29日土曜日の午前10時半から、海開きで伊平屋アイランド米崎前海岸にてイベントがあるみたいですね。っていうかさ、これ歌うのはいいけど船何時に出るのよ、だって、ね、10時半からスタートなんでしょうね。確かに、でもキンキンですよね、伊平屋の船って。まして明日だし明日で10時半ということは船が、一番の船があったかな、9時かなんかに、うん、いやでも1時2便あるんですよ、うんうんうん、ただ多分1番に多分伊平屋の人が出るために1便あって、それの折り返しでギリギリ行けるかなって感じで、下手すると止まんなきゃなんないよ、うんうんね、ということはそれに乗るってことはむちゃくちゃ早起きしないと無理よ運転校よ、だってあそこ日帰り考えると30分か1時間で伊平屋しか、ね、うん、止まった方がいい。民宿はいつでも5000ぐらい止まれるからあそこね、 お酒も美味しいのあるし、お酒美味しいですよ、行った方がいい。で、あの原風景っていうか昔のままの海岸とか全部残ってますから、うん、本当に伊平屋はいいとこですよ。海開きということです。あと最近はなんかいろんな、お米、伊平屋のお米かなんか使った、伊是名とかなんかのお米で作ったアイスクリームとか、そんなの、あ、アイスの話しちゃいけないですね、ごめんなさいとかもなんか販売して、あのコープかなんかうんうん、なんていうのも結構話題になってます。戦争の被害がすごく少なかったですからね。あ、そうなんだ、よく知ってるね。はい、続きましてですね、はい、もう早口しかないよこれ。農業体験が4月29日土曜日から4月30日日曜日までありますよということです。はい、北から始まってんのね今日はね、はい、1日のみ4000円、2日間まだやんばるかよということで、もう時間だけど、はい、ということでした。はい、どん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 タイトルと時期だけ言ってくださいじゃないとこれ全部読み切れない絶対、はい、ね、29日ですね、まんまる市が行われます、名護市21世紀の森公園でございますよ、はい、俺が聞いちゃうからいけないんだね、いろんなの、はい、そして、そうですね、少し黙っていただきます。4月30日日曜日からは三栄でアンパンマンショーがございます。あ、これがあなたが出るやつね。そうですね、はい、詳しくはどうしたらいいの。塩崎シティと富城ウィングシティと塚山シティでございますので、11時の会、昼1時半の会、4時半の会とございますので、ネットでもすぐ出てきますんで、みんなで生卵ぶつけたらいいね。いや、やってください子供たちに、子供たちやってください、はい、そういうのやってください、はいはい、で、昭和の日体育施設無料開放ってのがあります。これ沖縄市でしょ、これ。はい、こちらが運動公園じゃないのとかなんかでしょ、これ。はい、あ、そうですね、沖縄県総合運動公園で無料で運動した方がいいよ、たまります、無料って、はい、はい、そしてフレー探検室ワークショップが、ございます。4月、5月、6月は手作りおもちゃということで、はい、沖縄県立博物館美術館でございます。こちらの方もネットなどで検索してみてください。はい、はい、そして何倍も楽しくなる夏野外レジャープール、ユインチホテルかな、はい、ね、スタートしました、はい、ということです。はい、そしてほかけさばに遊び in ヤンバル名護21世紀の森ビーチでございます。29日明日です、はい、
はい、岡野チャペルのお庭市、4月29日土曜日祝日に11時から、沖縄キリスト教学院キャンパス中庭。あ、なかなか入りにくいんで、あそこ女の子ばっかだからね。チャンスだ、チャンス。誘拐、あ、誘拐チャンスじゃなくて、ダメですね。はい、やばいです。はい。2017年レクプールこれ面白そう、これ面白そう、沖縄市これ行った方がいいよ。ウォーターバルーンバトル水風船、WBB 沖縄、県総大会。え、打ち合いなのこれ、違うの？4月29日、うん、打ち合いっぽいですね。土曜日、多目的広場特設会場で10時集合。小学生の部、中学生の部、成人の部、各部門とも大丈夫です。成人の部あるから大丈夫。5名1組で参加費3000円でということで、5人集めるっていうか、自分から声かけたらどうしたのおどさんってみんな言ってるよね。ね、与田峰さんだったらちょうどいいね、なんか。はい、はい、そして元ばかり牛市場1周年祭が29日、30日、土日にございます。なんか卵6個入れが39円で売ったりとか、すごい。元まで行って得かな、まあいいや、はい、はい、はい、そして先ほども話題になりました、ゆり祭りですね。家島のゆり祭りと大石公園でのゆり祭りがございます、はい、家島の方は5月7日までやっております。そして、はい、大石公園の方が29日土曜日、30日日曜日イベントです。アドベンチャーワールド言わないとまずいんじゃない、ね、プレゼントもらってる。もう時間がもうブルーシルさんが、はい、そうですね、子供フェス、あと肉フェスもあるんだよ、肉フェスも、はい、アドベンチャーワールドが、ございます。5月3日水曜日から7日日曜日ゴールデンウィークチャタンドームでですね、またこの番組では第14回子供フェスバルバートバンチャーワールドの何言ってたか分かんないけど、はい、エアチケットを6名様にプレゼントいたします。チャタンドームにてこちら5月3日から7日開催されます、子供プールワクワクの、乗り物ランド、スノーアドベンチャーなど7つの冒険大集合。ご好評の世界のふわふわは今年も無料乗り放題ということで、大人前売り1600円、当日1800円、子供前売り1000円、当日1200円がこちら招待券がございますので、ぜひぜひ親子ペアチケット、欲しい方はメールアドレス fm79@fm-nirai.jp fm79@fm-nirai.jp までお名前、輸送先をご記入の上ご応募ください。当選者様には発送をもって発表に変えさせていただきます。応募締め切りは4月30日日曜日までです。たくさんの応募お待ちしております、ね、これすごいですよ。結構体育館の中にさ、目いっぱい行ったことある？ないですね。だって最近まで子供だったでしょ。いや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 。でも中にさ、すんごい本当ふわふわもそうだし、あと雪がある。すごい、これはぜひ行った方がいいですよ。絶対喜ばれる。はい。はい、そして最後は肉で締めます。肉フェスタ、自慢の料理を食べ尽くせ。29日土曜日、30日日曜日、沖縄セルラースタジアム那覇でございます。焼肉金城さんも出るっていうから。はい。ね、ぜひとも行ってあげてください。食べれます。僕も30日行こうと思っております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。以上、はい、イベントコーナーでした。はい。じゃあ CM だけちょっと入れましょう。はい。っていうか片方上昇が、まあそっか、いるのか。次上昇が待って。うん。一回一回でいいんじゃない？一回一回にします。うん、最近喋るのが多くて。うん、上昇がまあカットでいいよ今回。はい、もういい、大丈夫大丈夫。あ、上昇がまのコンサート、あ、やば、ユーロ忘れた。今日なのに。あ、今日、うん。冒頭でですね。うん。沖縄ガイドブックやさプレゼンツ、今週のゲストコーナー。創業68年、アメリカ生まれの沖縄育ち、ブルーシールアイスクリームでおなじみ、フォーモストブルーシール株式会社マーケティング部企画推進課リーダーアイスマークジュリオ長い長いアリサさん、あと69年になって、69年だ、69年はい、同じく、ヨナミネリナさんに来ていただいております。よろしくお願いします。リナさん、ね、よろしくお願いします。はい、はい、すごいな。もう一人これコーナー終わっちゃう、名前言って、ネタみたいな。そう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 
発声練習で今度これ言ったら女優だからするでしょ。難しいです ね。はい、で今日はたくさん話題があります、はい、どちらがお話しされますか。まずは私の方から、はいはい、月刊フレーバーのご紹介をしたいと思います。お、はいはいはい、これいつの。これは来月5月です。じゃあまだ売ってないやつ。そうですよ。わ、すごい、これ食べられる、嬉しい。お医者さんごめんなさい。はい、ちゃんとあなたレポートしてください。僕食べるからさ。はい、私も食べたいな。これは何ですか、この緑色は。はい、こちらはキウイラッシーっていうフレーバーなんですけれども、はい、はい、白地のベースのアイスがヨーグルト風味のもので、はい、で、あの緑のこのつぶつぶとあとキウイのソースが入っています。いただきます。召し上がってみてください。あ、本当だ。もともとベースヨーグルトも入ってる。そうなんです。なのでさっぱりとした酸味にキウイのこのつぶつぶ食感が楽しいアイスになってます。あ、これからの季節ちょうどいいんじゃないですか。そうです ね、はい、さっぱり系だ。美味しい。これが今月の、これ来月のフレーバー、ね、今言ってもないですよ。5月からで、はい、5月の1日からですね、月曜日からね、はい、発売してますの で、うん、で今月まで何売ってたんですか。じゃあそう、ちゃんと持ってきました。あ、持ってきました。先に5月のご紹介したんですけど、うん、これはうまい、うん、こちらがアセロラレモネードって言って、はい、4月から9月までの期間限定のフレーバーになってます。これ前出たことない。去年は あります。ありますよね、僕なんか食べた覚えがある、はい、はい、ここにあります、うん、そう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 、これ食べてちゃんと。アセロラのいい香りがする、うん、でしょ、うん、ね、けどレモネード風味なんですよね。オレンジ色とあと黄色の2色使いになってるもので、これもうなくなり次第。そうですね、でも期間限定で9月までやってるので、あ、9月までだからずっとあるので、ね、はい、じゃあ両方食べられるよ、はい、っていうことですね、はい、あ、どっちも夏に最適ですよ。すっごい爽やか、甘酸っぱくて、はい、うん、ちょうど二日酔いにぴったりだね。よかったね。、うん、これは二日酔いにぴったりです。はい、はい、ということでこの2つがまずですね、はい、はい、僕すごく気になってたの、これは持ってこれないよね。持ってきました。嘘。うわー、やばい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 、あのね、はい、もうね、ブルーシールの昨日僕ホームページ見てて、はい、これはうまそう、でもソフトクリームだから絶対持ってこないなと思って、はあ、想像で夢にまでっていう感じだった。はそうですか。今日持ってきてくれた。はい。はい。はい、これはいつから売ってんの？これもうすでに売ってる。4月からです、こちらも。はい、発売してて、結構ソフトクリーム、あの、ごめんなさい、塩ミルクソフトクリームっていう商品なんですけれども、うんうんうん、ソフトクリームって、あのフレーバーが固定してたんですね、はい、で今回新しく、新フレーバーとして登場しました。これいつもさ、はい、あれじゃないですか、ブルーシールさんのソフトクリームっていうのはなんか2種類か、うんうんうん、なんかその中に入ってんのね、はい、入ってます。おお、ということは前なんかが消えた、バナパコっていうフレーバーがあったんですよ、うん、バナナとパインとココナッツが混ざったトロピカルなやつがあったんですけど、うん、それと変わって今回塩ミルクソフトクリームっていうのが、うん、すんごいミルキーですごくさ、なんかこの塩の塩分が、うん、ちょうどいい、はい、うん、何ヌチマス使ってんのこれ。そうなんです、沖縄の塩のヌチマスを使っていて、うるました。こんなに合うんだ。ミルクフレーバーにその沖縄の海で採れたヌチマスをプラスして程よい塩分がまたミルクの風味と甘みを程よく引き立てますので、うん、国際通りで売ってる、はいはい、雪塩なんとかよりも美味しい、はいはい、ありがとうございます。いやいや、僕だからブルーシールさん勝てるかなと思ってちょっと気になってたんだけど。あ、そうなんです、ね、大丈夫、よかったです。いけるいける、これはいいですね。こちらはまた定番で、で店舗の方はまた一部になってしまうんですけれども、こちらもチェックしてください。一部って大体ここら辺だと、ここら辺は全部置いてある。チャタン3つあるじゃないですか。シーサイド3つ全部置いてある、はい、大丈夫です、うん、はい、本店も当然あるよと、はい、いうことね、はい、名護は、名護もちょっと確認します。名護意外と本店気持ち的には直営店に近い雰囲気の店ですよね。そうですね、はい、ちょっとフランチャイズなので北部はあそこにかかってますからね、はい、そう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 、小売島はないな多分な、うん、で、うん、今日は一番お伝えしたい、はい、まあもう明日から、もう早い人明日からだと思うんですけれども、ゴールデンウィークが始まりますので、はい、こちらの企画の方を今日はちょっと与那峰さんに、はい、そうだよね、俺だからこのまま喋り切っちゃって、お姉さん何喋ってんのよって言おうと思ったんだけど、はい、あ、そう、はい、では、ゴールデンウィークね、はい、ブルーシール行こうっていうことなんですが、どんなお得なっていうことでお願いします、はい、
ゴールデンウィーク中ブルーシールでは2つイベントというか企画をやっておりまして、はい、で1つ目がこの4月29日明日から、はい5月7日の日曜日までの間、うん、でブルーシール500円以上お買い上げの方へシングルの半額券をプレゼントとさせていただいておりまして、はい、これ参加実施が15店舗ありまして、はい、直営店含めフランチャイズ店ではい、開催しておりますので、結構たくさんあるね、店舗が、はい、ゴールデンウィークなので皆さんいろんな場所に行かれると思うので、ぜひ15店舗チェックされて、お近くのお店にお立ち寄りください。よろしくお願いします。半額券ということは180そうですね、160ぐらいですね、160円ぐらいですね、はい、そのぐらいになるってことですね、はい、あ、そう、それがもらえるのね、はい、なんかその券持ってるのが幸せになるからさ、はい、でも、ね、でもゴールデンウィークで使わないんだよ、みんなチケットゲットして、交換はいつまで、交換はまだゴールデンウィーク中まで食べてよ、はいはい、あ、いえいえ、5月いっぱい、6月いっぱいとかっていう、あ、じゃあそれは大丈夫なの、はい、記載してますので、はい、ゆっくり使います。その財布の中に入ってることが大事だから、でもそのままさ、期間が過ぎても置いてあって出した時にもう終わってますっていうのが多いね。気をつけてください ね、 いいね、はい、使っていただければと思います、はいはい、もう一つゴールデンウィーク中に、僕これ絶対楽しみ、はい、やばい、すごくお得なんですけれど、うん、これ絶対行った方がいい、はい、さっきね、沖縄ね、移住計画さんもチェックしてる、早かったですね、早い、めっちゃ聞いてるんだやばいやばい、これは、こちらカップアイスの10個セットがお得に500円ということで販売させていただいておりまして、こ普段いくらよ、300円ぐらいの、はい、とかなんで新人に答えさせるの、あら、あらお姉さま入ったらダメですか、違う違う、なんでそうそうそう、じゃあ、あれなんです、いいです、いいです、お姉さま、はい、お姉さまじゃあ500円、ね、なんか今日冷たいなと思って、はい、違う違う、若い子がいいんだなと思ってちゃんと答えなきゃ勉強勉強指導戻りしますね、はい、ちゃんと喋るのにはこうやってインパクトっていうか、こういう強弱をつけて、なんか急に指導が入りますもう一回じゃあ言ってね、ここの、はいはい、この10個セットから、はい、10個セットのところです、はい、カップアイスの10個セットが500円ということで、直営3店舗のみ、そうだよね、これフランチャイズやったら怒っちゃうよね、はい、めっちゃ赤字になっちゃう、カップアイスっていうのはあれ、新しいギフトとかギフトに使ってる、はいはい、使ってるやつ、ちょっとちっこいけどってやつね、はい、ああ、これ普段は、いや、大きい方です、大きい方、130ミリの大きい方です、はい、おー、そうかそうか、もうかなりお得です、だから普段いくら1個300円ぐらいするの、これをさ、なんでまた2人で喋ってるのよ勉強でしょ、こっちが、ね、これ言ってんだよ、またいつもの会話で伝えたくて伝えたいから、ありがとう僕の求めてるものがすぐ分かるからさ、やばい、あうんの呼吸、はい、うん、はい、はい、ということなんですね、はい、これ限定っていうか、お店の方が牧根港の本店、茶炭店と、あと豊崎もいいんだ、豊崎も、はい、やってます、こちら3店舗ということで、明日からなくなり次第終了になっちゃうので、なくなりっていうのは何、どこまで、もうギフトに出すのもなくなるぐらいまで売ってくれるわけ、あ、もうセットで準備してあるんです、はい、あります、あ、10個がセットになってる、はいはい、1日でなくなりそうじゃないですか、これちょっとそうです、ね、何、ビニール袋に入ってこうやって袋に入れて、はい、準備してます、これはあそこでは売ってないの、パレットでは、ね、こちら3店舗限定です、はい、ちゃんと考えてるな、パレットは黙っても来ると思ってるな、やっぱブルーシールの戦略だな、すごいな、あ、でもすごい、はい、絶対お得だ、普段だったら、300円、はい、あ、3000円、はい、ぐらいしますね、10個なのでね、はい、とっぱらだな、とっぱらだ、はい、何時からオープン、牧港とか9時からですね、はい、店舗によってちょっとばらつきがあるんですけども、明日ツアー、これさ、何、29日に全部なくなっちゃう可能性ある、うん、まあ、ありますね、なんで30日に、ありますよ、普通さ29日って限定何個で、じゃあ明日また来てくださいねっていうのがあったらさ、後で監視カメラ見てもらえば俺が一番ですけど、明日天井なんだって、もう悔しいな、はい、やばい、ね、まだゴールデンウィーク明けても企画がもう一個ありますので、はい、じゃあそこも、はい、紹介してもらいます、はい、はいはいはい、ゴールデン明け5月9日の火曜日、はい、アイスの日ということで冒険させていただきまして、シングルアイスとソフトクリームが200円ということで、はい、販売させていただいております。実施店舗が21店舗ということで、はい、おすごいね、よろしくさらにプラス店舗なので、はい、
これはほとんどの店舗がやるってことね。そうですね、あのパーラーさんとか、あとイオンさんとかにも入ってたり、サイエーさんに入ってるところもやってるので、はいはい、詳しくはちょっと店舗数が多いのでホームページの方をあの検索いただきたいんですけれども、はいはい、ぜひホームページブルーシールってたくさん出てき、うん、ヒストリーとか全部出てきますよね、勉強になりますよ、はい、でその経済産業省とかなんかそれもバンと出てくるしね、はい、いいですよね、はい、ところで湯上峰さん、はい、5月の9日アイスの日、はい、なんでアイスの日なんですか。9日のアイスの日は実はよく知らないんですよ。普通勉強してるように言っちゃってすいません、私がちょっと言っとくの忘れてましたあのこの5月の9日っていうのは、これアイスクリームが日本に上陸して発売になった日、はい、最初はアイスクリームみたいなやつだったんですよ ね、 そうですね、はい、横浜ですか、横浜馬車道っていうのがあっちの方ですよね、はい、そのシーサイドエリアで新しく店舗が開きました。おすごいじゃないですかあそれに話題がつながったてか調子がいいです、はい、はいであのあれなんですよ、そこでアイスクリームみたいなやつを初めて発売したのが、うんうんうん、そのアイスクリームの日になったと僕はサーティワンで昔聞きましたちゃんと勉強、はい、僕バイトでもした、してました、はい、そうだね、まだ研修中なので、はい、もう一生忘れないでこうやって言われたらね、はい、大丈夫だね、はい、アイスクリームの日っていうのはそういう日です、はい、はいはい、ということです。それで、このじゃあ横浜に、はい、じゃあこれ内地で聞いてる人もたくさんいるけどできたのね、どこら辺、港未来のシーサイドエリア、家賃高そう。どうでしょう。建物の中の一つ。あ、そうですね。あ、いろいろみんながじゃあこのゴールデンウィークなんかもざーっと入る中の一つだ、うんうん。そうですね。ハワイアンタウンっていうエリアがあって、その中に入ってます。今そんなおしゃれなとこあるの？ありますよ。僕昔氷川丸しかなかった。ね、すごいよ。今ずいぶん変わったみたいだね。はい。行かなきゃダメだね。ワールドポーターズ内にあるので。おお、行った。行きました。それで最近この前ラジオ出なかったのね。あ、そうですね。やっぱりちょっと横浜前もさ出ないからおかしいと思ったら恵比寿行ってたんだよ前は。そうそうそう、ね、もう撮影とかがあって撮影とかがあって、はい、おねいいとこ撮ってますね。頑張ってそういう風になれるんだよ。遊びに来てください。頑張らないとね、はい、ということでございます、はいはい、5月の9日がアイスの日ということでずっとだから7日までがゴールデンウィークじゃないですか、うん、はい、そうですね。で1日だけみんなじゃあ月曜日会社休む人多いのね。ね、あのお医者ですか。あ、うちはもう働いてます、ずっと働いてました。そんな労働基準法に捕まっちゃうじゃないですか。あのナハハーリも出るので。ナハハーリ出る、ゴールデンウィークも。あれ3、4、5だったっけ、はい、そうですそうです。それにも出る、はい、休めないじゃない。それで何、今度10日アイスの日はやらないの。じゃああとブルーシールの日、あ、ビッグリップでですか、はい、あ、やりますやります。これもやるんでしょ、はい、あ、やばい、イベントがまた続いてる、立て続きです。クリスマスに並んで忙しい今からが一番ね盛り上がりの時期、多分ですね。沖縄市夜中の1時ぐらい飲んでますよもう疲れた顔して飲んでますよ皆さん、あのアリサさんを見つけたらあのぜひ、ね、お疲れ様って一杯、ね、いやいやいや、ショットをご馳走してあげてくださいね。もうそれで嬉しいと思いますよ、ね、はい。でイベントはあと言うこと、はい、もうないの、はいはい、こちらで以上です、はい、ちなみにあのクレープの日は知ってる。クレープの日は毎月9のつく日ということは何、この日はどうしちゃうわけ。アイスクリームの日なのに。じゃあクレープの日もやって、はい、アイスクリームの日もやるっていうことね、はいはい、じゃあこの日に行ったらじゃあ、うん、あれだ、クレープ安くなって、はい、で少ししょっぱいやつ食べて、それでアイスも食べて、はい、このパターンだな。いいですね。この日大村さん大変だっていうかさ、医者に言われてんだけどっていうかさね、あのさソフトクリームっていうことはこれもそう入ってんの。そうですそうです、はい、おー、これも200円だ。これは美味しいよ。美味しいです。いいよ、美味しかった。ありがとうございます。でもブルシルさんもやっぱりさ、こうやってもうさ、あの沖縄だけじゃなくて日本世界っていう感じで、あのさオリオンさんがさ今世界進出してんじゃない、はい、すごい、でやっぱりさ表彰されたって、うんうん、ね、知ってるそれ、うん、だけど、はい、それと一緒で今度は世界だね。はい、頑張ります。でももともとアメリカなんでしょこれ。元はそうですね。でまた戻ってちゃうわけ逆輸入みたいになってます。みたいな形になるっていうことね、はい、これはすごいな。そうかそうかそうか、はい、ということでやっぱり早口で喋るとさ、はい、うん、もう本当は 1時間半分ぐらいネタはあったんだけどやばいね。でもあっという間に終わっちゃったね。あっという間ですよ。じゃあてっちゃんでも呼ぶか違うか、ね、そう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 、
ということで時が経つのは早いですね。早すぎます。まだこっちも早いですよ。今週もエンディングの時間になりました。あと1分間突っ込めるけど。ちょっと黙っててください。今週のです。血液型は A 型。そういう話題はダメなの。別に血液型はいい、そこまではいいですよね。流れ読んでからちょっと喋ってもらって。今週のゆっくり読んで、ゆっくり。はい、今週のゲストまた長々と読むのそれ。はい、今週のゲストは創業68年アメリカ生まれの沖縄育ち、ブルーシールアイスクリームでおなじみ、フォーモストブルーシール株式会社マーケティング部企画推進課リーダー、アイスパーク事業長いって言ってるでしょそれが。あとアリサさんとヨナミネリナさんでした。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。リナさん、どんな感じでした、はい、普通はもっとおとなしいのよ。そうなんですね。そうそう、はい、今日ちょっとダメ。ダメっていうのはちょっと、僕のテンションが実は心の中ドキドキしてる。帰り誘拐しちゃいたい。危ない。しまないちゃおむりんと違うか。ユーマの野菜屋さんアンテナ。はい。はい、この番組は株式会社 AS ファクトリー、株式会社 ABC サービスのご協賛ありがとうございます。フリーペーパー沖縄ガイドブック野菜を発行しております株式会社青葉沖縄の提供でお送りいたしましたということでね。はい。本日18時半会場でバルマキシ2丁目。でライブがね、そうだそうだ、ライブがあるんだ。先週のゲストの、はい、これ、なんだ、クラシックギターのね、はい、王者っていうかすごい人、柴田杏里さんと大城美穂さんの、はい、ライブがありますから、ぜひとも皆さんお越しいただきたいと思います。ライブ会場で皆さんお会いしましょう。それでは See you next week、 バイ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 。はい、手振って、はい。まだ顔引きつってるよ、大丈夫。大丈夫です。ね、あのこういうさ、このぐらいの番組で引きずっちゃうと沖縄本とかいろいろ出てきた時にもうね困るよね。いろいろ取材をこの人すごいのに、あちこち出てるのに、いつの間にかに。いつの間にかに。ね、そうだったんですね。うん、三河健一郎と友達だしさ。ね、バーガー対決しましたから、やばいよ。